のパーティーの後とか結構大根のこの刺身のつまだけ余っちゃったりとか、あと食べきれない時ありますよね。これを利用して大根のサラダを作ろうと思います。大根のたらこドレッシングサラダを作ります。まずはこういう余った大根、この刺身のつまに、たらこをこういう風に入れちゃいますね。で全部潰して、で豆腐は1丁の4分の1ですね。これ混ぜて一緒に混ぜちゃいます。そうしてその後少しごま油を小さじ2杯ぐらい入れて、あとこのコーヒーのハーフハーフって何なんだろうと思うかもしれませんが、これを、スプーン2杯ぐらいこうやって入れちゃうんですね。であとはこの生姜を入れます。生姜を少々、おろしたての生姜をこうやって入れちゃいますね。はい、でマヨネーズを4分の1カップぐらい足しますね。オリーブオイルを2スプーンぐらい入れます。小さじ2杯。妻をこうやってもう一回洗い直して液体らせます。このできた大根に対してのこのドレッシングですね、これを2皿分だったこういうふうに平らにします。水を切った大根を丸めて、きれいに丸めてポンと置いてみます。ごまを、まあ、2さじぐらいでいいんですけれども、すりごまをかけます。そしてネギを少しずつこうやってのせますね。はい、大さじ1杯のネギを。で他にちょっと余ったものがあったら色付けにこうやって全部、私の主義は食べ物を無駄にしないということなので、余ったものがあったらその上にこうパラパラパラって色合いにつけてください。はい、こんな感じで新しく生まれ変わりました。美味しそうなサラダですよね。できましたね。これは大根の、大根サラダたらこドレッシング。美味しそう。いただきます。どうかな、大根。妻はいつも捨ててたから、ね、もったいない。こういう風にして食べるのはすごい、私にとっては新鮮。おいしい。おいしい。いい。ガブって食べて。どう？めちゃめちゃ美味しい。たっぷり。